よっしゃよっしゃ、はあ、ついに100キロだ。多分うるさくてあれかな、音割れてそう。よっしゃもうついに100キロ。いや 100キル行こうって全然思ってなかったな。全然意識しなかったんで最初は。もうここで巨人の墓場で100キルは多分一生無理かなってぐらい思ってたからさ。バーサーカー弱体化されてから、ま、あのバーサーカー強かった頃は100キルここで何回かしたことあるけどさ、バーサーカー弱体化してから本当あの薄めのボスだけ意識したから、あやべえ、ちょっと余韻が、100キルの余韻が。あっ、でも100キルの余韻があるわ。いや結構いい感じ続いてたからな、調子よかったもん、俺自体もね。やべえ、マジ嬉しい、マジほんと嬉しい。いやもうね、8月に99キル13ですって成績出してからさ、すげえ悔しかったな。もうずっと100キルをさしたくてさ、またバーサーカー弱体化してもバーサーカー使ってなくても、ついにできたよ。俺もいつでもこれ PSO いけるわ。次 PS4 だな、100キル。いやもうほんとさ、もう涙は出ないけど嬉しいわ、ほんとに。薄めのホスの時はすんげえ緊張してさ、毎試合薄めのホスの帝国側はもう意識しすぎてさ、ウィキにもさキルポイントとか言ってね書いちゃったんでね、立ち回りこういう立ち回りいいですよみたいなこと。すげえ緊張した。何言ってんだろう、もう何言ってんか分かんねえ。クッキーリミックス来たな、自分が何言ってんのか分かんなくなってきた。いやー待って、もうさ夢は叶うよ、もうほんとすんげえ遅い有言実行だったけど100キルするっていう。あのね、なんかすげえ100キル100キル言ってるけどさ、俺100キルしたことあるんだよ、何回かあるんだけど、それはバーサーカーがさ、あのチート並みの強さだった頃の成績でさ、そのバーサーカーベスピンアップでからさ100キル一度もしたことないから、そういう意味ではやっぱりこれが真の100キルなのかなって。ああちょっと待って焦ってる。だから本当ベスピンアップデート後で、しかもなおかつバーサーカー使わないで100キルしたかったから嬉しいんだけど、まあ今のボディーガード多分バーサーカーより全然強いから あれなんだけど、結局みたいな、結局強いやつに依存してんじゃねえかみたいな。まあ強いやつをねちゃんと使った上での100キルだから俺は全然価値がある。あーダメだね、冴えてたな。ちょっと待って、もう思い出話いいわ。次薄めのホスだからな、もう。デトネーターとさあれが決まったのがすごく大きかった、ディスラプター。あれなかったら多分無理だったかもしれない。あー倒せない、あー倒せ、もうってアシストなんだけど、ダメだね。ちょっと俺考えすぎてたかな、立ち回りとかさ堅苦しく勉強風にさ、勉強風とかシネートじゃ、シネートじゃない、学習するみたいに学習するようにさ、なんかバトルやってたなって今思うと、自然体ではなかったぜ。
もう意識しまくってたから。ちょっと爆発キルをさ増やそうと思ってデトネーター使ってた時もあってさ、賞金稼ぎとか使ってたし、いろいろ試行錯誤してみてさ、結局ボディーガードで落ち着いた。やっぱ体力をさ全然ブラスター食らわないと強いよな。オッケー、さあ薄命のボスだ。あーちょっと音割れしないか心配だな。あー指疲れたな。新記録続きだったな、キルス。明日土曜か。